5分でわかる、木津川口の戦い。3、毛利水軍に大敗北した織田水軍は、新たな船を建造することにします。鉄鋼船と呼ばれる船です。鉄鋼船は船の周りを鉄板で覆った巨大な船です。前回の戦いでは砲力弾によって船を燃やされてしまったため、鉄板で覆って燃やされないようにしました。さらに大砲を大量に設置し、遠距離攻撃できるようにしました。コストがかかりすぎたため6隻しか建造できませんでしたが、水軍は大きくパワーアップしました。